はい、ご飯作ります。今日はミートソーススパゲティを作ります。今回牛のひき肉 100% 使用しました。煮詰めて旨味を凝縮したソースはミートソースの名に恥じないほどお肉の存在感あふれる長年愛されたパスタソースです。冷凍もできるのでたくさん作っておきましょう。美味しく仕上がるのでしょうか。それではご視聴よろしくお願いします。
はい、ミートソーススパゲティの完成です。非常に美味しく仕上がりました。ソースがめちゃくちゃうまいです。最初考えたのはもう少し緩めなミートソースだったんですけど、今回スパゲティの方をペペロンチーノのように茹で汁、オリーブオイルと茹で汁加えて作ろうと思ったので、ちょっとソースは固めにしました。茹で上げたのもそのまま絡ませても良さそうですが、やっぱりソースとパスタの塩分ちょうどよくしたいので、そういう感じにしました。まあ茹で上げで絡める場合は、ソースを気持ち濃くしてあげて、茹で上げたパスタは最初からソースとがっつり混ぜてあえて食べると、まあ、ちょうどいいかなと思います。まあ、楽するのも料理ですので、それでもいいと思います。まあ、それできれば冷凍したミートソースそのままレンジで解凍して、その間にパスタ茹でればほぼ料理しなくてもいいですからね。まあ、それもおすすめです。牛を使ったのも良かったですね。深みがあります。まあ、安ければそちら使ってください。はい。まあ、もちろん豚でもできるし合いびきでもいいと思います。ヨーグルトなんですけど、本当はこれ出す気なかったんですけど、まあ、気まぐれで出してみました。ただ混ぜるだけです。まあ、チアシード入ってるんですけど、これビタミン、ミネラル、あとオメガ3脂肪酸などめっちゃ栄養豊富な食材でして、まあ、毎日少しずつ摂取してます自分は。はい。まあ、結構カロリーもあるんで、まあ、栄養過多になっちゃうとダメなんで、まあ、こういう場合感じのこういう感じに少なめでこう取るって感じですかね、毎日。個人的にはこういう感じのあんまり映えないスイーツが好きです。まあ映えるのもなかなか好きではあるんですけど、ごちそうさまでした。よろしければご購入などとチャンネル登録の方お願いします。チャンネルウォッチメン TV の方もよろしくお願いします。それではまた。